ほんま舐めやがってよ。まあこんなめられた環境嫌いやわ。舐められてるからな、こいつらに。クズもあよ。もう中山とも二度と絡まないからね。お前は調子いい時だけ行って、お前とも二度と絡まねえからな。おめえんとこの親方はビビってブロックしてるからな。ビビってほんま舐めやがって。それでお前がそういう態度なら、お前とは二度と絡まねえわ。一人でやっとけ。うっとうしい。やめなとか何言ってんの。笑わせんな、お前。ほんま、舐めやがって。もう中ちゃんとはもう二度と絡まんからな。お前から謝ってこなかったら。当たり前じゃん。お前んとこの主がブロック入れてんだから。もう二度と絡まんからな。ほんまに。友達じゃねえよ、こんなの。ふざけんなよ、ほんとに。お前から謝ってこなかったら二度と絡まんからな。ほんまふざけやがって。舐めやがってよ。ゼロワンもゼロワンもだよね。もうしょうもないよね。クソクソですよ、あいつも。金に踊らされたクソ。うん、まあたまにくんな。といてもこいつも波上がって。ほんま舐めやがって、勘違いとかじゃねえか。舐めてんのは舐めてんだから。クソはクソだから。ほんまにどいつもこいつもよ。おこぼれ欲しい時で寄ってくんな、気持ち悪い。お前ら一人でずっと輝けよ。うっとうしいな、ほんまに。マジ笑えねえだな。舐めやがってよ。とりあえず家帰るか。まったく行くんだ。マジムカつくわ。
ゼロワンはどうでもいいんだよ。あいつは寂しいやつだから。どうでもいい。あいつは寂しいやつだから。俺ら絡まなかったら絡む人間いないから。うっとしやん。ほんま。マジでうっとしい。うっとしいわ。ルビーさん、ルビーさんとか言って。マジでうっとしいわ。マジでうっとしいなって思う。奥さん子供に関係ないよ。もう嫌だね。もうそういうのじゃないんだよ。マジムカつくわ。ほんま舐めてんな。どいつもこいつも。ほんまないわ。実は怒れないとかじゃないで、だって南でつながってんだから、うん、だってそうやん、もうつながってんやから、お互いだってお前の先輩とつながってんやから、そうでしょ。あれの上とつながってんよ。だけどなんかいい人っぽかったよ。いい人っぽかったよ。可愛がってる人なんでぐらいだったよ。その人は。その人はまあいい人っぽかったね。喋った感じは。いやいや、知り合い同士だから、まあもう一応可愛がられてるところはあんじゃないの、そういうところを見たら、可愛がられてるところはあると思うで、まあ俺の知ってる可愛い後輩なんでぐらいのあれだったけどね。こっちはそこまで深くは言わんで、たかだかネットだから。それはね、別にそこまでは言わないや。いや、顔も潰されることもないと思うけど、まあまあなんか。俺も会ったことがないけど、まあ可愛がられてはいるのかなとは思ったけどね。だからこっちも大ごとにしてないや、そこは。だってあいつ現に電話かけてたやん。電話かけてるやつと繋がってんやから、まあまあまあ、分かるところは分かるからな。なんか可愛がってる人なんでっていうのは。
だからここは遊びの範疇ぐらいでやってるやん。ママのツイート、いやツイートというか俺もう昔からもうフォロー解除してるから分からん、興味もない、うっとしいやほんま。ママはどうでもいいよ。太郎くんとは違うからね、よくやってるから俺、悪いけど。自分なりに頑張るわ。ついていけないね、こういうバカの集まりは。俺はそれで無理なら無理でいいもんね。俺も無理やもん、頭にくるわ。無理なものは無理でいいよ。疲れる。それでこっちが悪いみたいに言い方されたら俺は嫌だね。今はもう怒りの矛先はもう落ち着いたからもういいよ、俺でいいよ。とりあえず家帰って寝るわ、疲れるから。家帰って寝るわ。とりあえず家帰って寝る、この家にでも疲れるわ。いやほんま疲れるのに、笑えないぐらいで。めんどくさいね、こういうネットに左右される関係も。誰家帰って黙って一人に寝た方がよっぽど楽やね。まあたまに来るわ。もうそこまでして結婚とかもしたくないね俺は。終わるなら終わってもらった方が楽やね、いや嫌だよ、めんどくさい。マジめんどくさいよほんま。人のことバカにしやがってよ。俺はそんなバカにされてまで一緒にいたくないね。ほんまに嫌だわ、頭にくるな。見なくてもいいもん。じゃあ俺は嫌だからね。
笑えないからね。お前らは笑えても俺は笑えないからな。もう舐めやがって。お前らはもう腹抱えて笑えてても俺は笑えないからな。本気で笑えないからな。舐めやがって。初心なのもいい加減にしろ。本気で。とりあえず帰るわ俺。じゃあね。取り寄つ。はい、お疲れさん。はい、またね。